このコイン遊び見てるとイライラすんだよ。すみません警部補。79階です。どうも警部補。おい、なんだこの騒ぎは。パーティーあるなんて聞いてないぞ。ニュースで騒がれたせいでみんな首を突っ込みたがるんです。 FBI まで乗り出してきましたよ。ああ、たく FBI に占領されんのか。嫌な予感がしてたんだよ。状況は？容疑者は4体のアンドロイド。ビルのことも把握していてかなり計画的です。どうやって気づかれずにここまで来たのかわかりません。屋上は見たか？まだだ。調べるものだらけで。うん、ちゃんと確認しておけよ。廊下で警備員に襲いかかったようです。メンテナンスのアンドロイドだと思ったんでしょう。不意をつかれたと言っていました。局の職員が一人逃げ延びました。ショック状態で取り調べはまだ無理でしょうね。で、従業員の数は？職員2名と3体のアンドロイドだけです。犯人は職員を人質に取って声明を生で放送した後、屋上から逃げたそうです。屋上？パラシュートで飛び降りたんですよ。着地地点を探していますが、この天気じゃ。変異体の死体が屋根で見つかりました。よくわかりませんが、損傷したせいで止めなかったんでしょう。変異体が放送したビデオ声明が見たければ、あそこの画面でどうぞ。警部補、FBI のパーキンス特別捜査官です。アンダーソン警部補はこの事件の担当捜査官です。それは？私はコナー、サイバーライフから派遣されました。アンドロイドの捜査官とはな。事件現場にアンドロイドか。あんなことの後で？まあいい。我々が捜査を引き継ぎ、君はお役ごめん。それじゃどうも。いい一日よ。足元に気をつけろ。現場を荒らすなよ。だがムカつく野郎だ。何かあったらいつでも声をかけてください。よし、それじゃ調べるぞ。何かあったら知らせろ。はい警部。覚えてるか？屋上で会っただろう。子供が人質に取られた事件だよ。撃たれた俺を助けてくれたろ。ええ、覚えています。屋上で死にそうだった俺をあんたが救った。アンドロイドにこんなことを言うのは変な気分だが、でもありがとう。
ビルの警備を全部素通りしててっぺんまで行って屋上からパラシュートで脱出ってか。そりゃあっぱれとしか言いようがないね。不法侵入じゃない。その形跡は見られなかったな。廊下にカメラがあります。それを見て従業員が気づくはずでしょう。カメラ見てなかったんだろ。局のアンドロイドだったらキッチンにいますよ。犯人とは無関係だと思いますが、正直扱いに困って。君の型番は JB300 型、シリアルナンバーは336-445-581 です。君の機能は？私は放送オペレーターです。最近他のアンドロイドと接触はしなかった？作業時に接触する駐在のアンドロイドのみです。変異体が侵入した時はここに？いえ、覚えていません。最近メモリーにアクセスされたことは？いいえ、ありません。診断を実行しろ。全システム正常に作動中。監視カメラで目撃したにもかかわらず報告をしなかった。つまり変異体がいるということだ。どれが変異体なのか調べさせてもらうぞ。いいか、君は機能を停止されるんだぞ。そしてメモリーをサーチされ、全ての部品をバラバラに解体され分析されるんだ。君は破壊されるんだよ。わかるか？破壊されるんだ。一体の変異体のために全員廃棄される必要はないだろう。自白しなければ罪のない2体のアンドロイドがシャットダウンされるんだぞ。もし自白してくれるなら君を廃棄処分にしないよう説得できるかもしれないんだぞ。捕まえた変異体が白状したぞ。嘘をついたって無駄だ。
としたのに遅すぎた。